九州、皆さんこんにちは、加藤です。今回はね、話題の、コロンビアのですねレインパンツっていうんですかねを買ったので、開封していきたいなと思います。でね、僕、自転車乗るときにですね、基本的にこっちですね、同じコロンビアのレインコート、レインジャケットっていうのかな、こうですね、着てて、で冬なんかはね、基本的にカバンに入れて、で雨降ったりしたら自転車乗るときになんかはカバンに入れてて、雨降ってきたら着るみたいな感じにしてたんですけど、で冬なんかは寒いんで、基本的にズボンは結構フリースの、パンツっていうんですかね、登山用のパンツ履いてるんですけど、今日はまだ、寒いですけど、これから夏とかになってくると、別にね、なんていうんだろう、防水っていうか撥水っていうのかな、雨に強いようなパンツが欲しいなと思ってたんですよ。で今回同じコロンビアでね、帰ってみました。こちらですね。で前回動画撮った時と同じですけど、オムニテックっていうやつですね。なんか水に強いということなんだと思います。で値段は、これ50ドルになってるんですけど、買った時はこれ30ドルぐらいでアマゾンで買いましたね、アメリカの。履いてみます。よいしょ。なんかすごい、これは見えるかな、見えますかね、ここにこれもオムニテックって書いてて、アジャスターっていうんですかね、マジックテープで、調整できるようになってます。いいよ、つなぎよ。はい、こんな感じでね、結構、マジックテープ使えば絞れるんで、そんなに足元気にならなくなりますね。でね、なんだろうな、不思議な着心地というか、なんだろうな、そんなに肌触りが悪い感じもしないんですけど、これね、なんだろう、不思議な着心地、いい感じしますね。ただ雨の中ね、例えば自転車乗ってる時とかに着てみないと実際どうなるかわかんないですけど、結構いいなって感じです。で、色は今回ネイビーにしたんですけど、本当は上と同じグレーをね着てみたかったんですけど、売り切れてて買えなかったんで、こんな感じで色味的にはグレー着てる。ほとんど少ないけど、こんな感じですね。はい、いいんじゃないですか。ただコロナのねやつがなければ今頃これ着てすごいガンガン釣りに出かけてた頃だと思うんですよ。けど今ちょっと釣りとかしてたら警官とかに怒られたら嫌なんで、あんまって行かないようにしてるんですけど、早く釣り YouTuber としてね、マリファナフィッシング YouTuber としてですね、成功したいなと思います。はい、今回は以上です。とりあえずいい買い物だったんじゃないかなと、雨の中使ってないんで分かんないですけど、このね、このレインジャケットの方で、このオムニテックっていうのが結構水を弾いてくれるっていうのは知ってるんで、悪い買い物じゃなかったなと思います。はい、今回は以上です。